こんにちは、あつこです。今日は日本の人気のラジオ番組を一緒に聞いてみませんか？このビデオは全部で6つのパートに分かれています。1、番組の紹介。2、キーワードの確認。3、番組を実際に聞いてみよう。4、番組で使われた文の説明。5、もう一度番組を聞いてみよう。翻訳字幕なし。6、日曜天国を聞くには、番組では日本人が普段通りの速さで話をしています。ですので少し早く感じるかもしれません。その場合は再生速度を調整してください。そして CC 字幕をオンにしてお好みの言語を選択してね。それでは始めましょう。1、番組紹介。今日は安住紳一郎の日曜天国というラジオ番組をご紹介します。パーソナリティを務めるのはアナウンサーの安住紳一郎さんと中澤由美子さん。安住さんは醤油とパンダにとても詳しく、ユーモアを交えた話し方が魅力です。中澤さんは温かい声と明るい笑い声が印象的で、番組に優しさを添えています。二人ともプロのアナウンサーなので、発音がはっきりしています。聞き取りやすいので、リスニングの教材としておすすめします。楽しい話題が多く、自然な日本語に触れられるのも魅力の一つ。楽しみながら日本語力を少しずつ伸ばしていきましょう。2、キーワード。今日は日常の中にある日本文化が学べるエピソードをご紹介します。番組を聞く前にエピソードに使われているキーワードを先に学んでおきましょう。そうすると聞き取りやすくなりますよ。団地。たくさんのアパートやマンションなどがまとめて建てられている大きな住宅エリアのこと。多くは同じデザインの建物が何棟も並んでいます。リレー。何人かの人がチームになってバトン、短い棒を次の人に渡しながら速く走ることを競うスポーツ。てるてる坊主。明日晴れることを願って作る人形。思い立つ。何かをしようと心に決めること。急に何かをすることを考えつくこと。効き目がない。効果がない。期待した結果が得られないということ。効き目は効果や効力と同じ意味です。押し入れ。日本の家にある布団などをしまうための収納スペース。ドラえもんが寝ている場所は押し入れです。こっそり。他の人に気づかれないように、密かに何かをすること。ベランダ。アパートや団地で洗濯物を干したりするための屋外スペース。日本は洗濯物は外に干すのが基本です。人の大きさ大。
何々大というのは、何々の大きさのものという意味を名詞的に短く表すときに使われます。人の大きさ大、人の大きさのもの、拳大の石、拳、手を握った時の大きさくらいの石、人の顔大のハンバーガー、人の顔ぐらいの大きさがあるハンバーガー。この時の大は大きさという意味の名詞であり、名詞足す大で何々のサイズのという名詞句になります。吊るす。人が物をぶら下げる行為を表します。他動詞です。吊る。物がぶら下がっている状態を表します。自動詞です。確信する。固く信じて疑わないこと。夜半。夜の12時前後の時間のこと。深夜。にわかに、突然に、急に。騒がしくなる。音が大きくなる。賑やかになる。または何か事件が起こって落ち着かない状態になること。どんどん。物を叩く音を表すオノマトペ。通報。警察や消防、その他の機関に事件や事故などを知らせること。つかの間。非常に短い時間。一瞬。ご迷惑をおかけしました。相手に不便や困った事態を引き起こしてしまったことに対して丁寧に謝罪する表現。3. 番組を実際に聞いてみよう。それでは実際に番組を聞いてみましょう。ご自分に合った速さに調整してリラックスして楽しんでくださいね。野田市中年ライダーさん57歳男性の方からいただきまして、ありがとうございます。ありがとうございます。娘が小学生の頃、私たちは団地の5階に住んでいました、はい、娘が来週の運動会お父さんリレーの選手になったよと言っていたので、よーしじゃあてるてる坊主でも作ってやるかと思い立ち、待てよ普通に作ったら効き目がないかもと思い、押し入れから枕と古くなったマットレスを出してきて、人の大きさ大の大きなてるてる坊主をこっそり作り、夜ベランダに吊るしておきました。よしこれなら絶対晴れると確信しました。寝ようかと思った夜半近く、にわかに下が騒がしくなったかと思うと家のドアを何度も叩く大きな音がしました。ドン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 。大丈夫ですか大丈夫ですか。ドアを開けるとおまわりさんがたくさんいます。ベランダで誰かが首をつっているという通報があるんですか。何と思ったのもつかの間、ご近所には大変ご迷惑をおかけしました。そうなるよね。なりますよね。そうなるよね。大きいよ。そうなるよね。もう笑っちゃうよね、もうね。ダメダメ、もう本当に。たくさんのお便りありがとうございました。ありがとうございました。4. 番組で使われた文の説明。安住さんがなんとか笑わずに話そうとしているのが伝わってきて、それがまた面白かったですね。では、文中で使われている文などを説明します。てるてる坊主とは、皆さんもアニメなどで見たことがあるかもしれませんね。てるてる坊主は日本の伝統的な風習の一つです。次の日に
晴れてほしいと願って、白い布や紙で作った小さな人形を外に吊るします。てるてるは太陽の光が照ることから来ています。坊主は頭に髪の毛がないお坊さんのことです。てるてる坊主の頭には髪の毛がなく、つるつるしていてお坊さんのように見えることから、この名前になったと言われています。このお話に出てきたお父さんも、明日は絶対に晴れてほしいと思って、特別に大きなてるてる坊主を作ったのでしょう。逆に雨が降ってほしい時には、逆さ坊主や雨雨坊主と呼ばれる人形を作ることもあります。黒い布や紙で作るか、頭が下になるように逆さに吊るして作るのが特徴です。日本の運動会について、運動会は春か秋に行われる学校行事です。幼稚園から高校まで多くの学校で実施され、基本的に生徒全員が参加します。運動会ではみんなで協力して行う綱引きやダンスのような種目のほかに、選ばれた生徒がクラスの代表として走るリレーもあります。このリレーはクラス対抗で行われ、運動会の中でも特に盛り上がる種目の一つです。日本では足が速い子供はとても人気があり、クラスの中でも注目される存在です。そのため、リレーの選手に選ばれることはとても名誉なことだと考えられています。このお話に出てきたお父さんも、娘がリレーの選手に選ばれたことをとても誇りに思い、絶対に晴れてほしいという気持ちで大きなてるてる坊主を作ったのでしょう。特に幼稚園や小学校の運動会は生徒だけが参加する行事ではなく、家族みんなで楽しむ一大イベントとして行われてきました。両親だけではなく、祖父母や親戚まで見に来ることもあります。準備も家族みんなで協力して行います。父親たちは朝早くから学校の校門の前に並びます。中には前の晩から並ぶ人もいます。そして門が開くと同時にお父さんたちは走って校庭へ行き、場所取りをします。これは子供の写真を撮りやすい場所や、お弁当を食べるのにちょうどいい木陰など、運動会の日を快適に過ごすための良い場所を確保するためです。一方、母親は早朝から起きて、いつもより豪華なお弁当を準備します。お昼に生徒たちはお父さんが取ってくれた場所で、お母さんのお弁当を家族みんなで楽しみます。私も運動会の日は母のお弁当をとても楽しみにしていました。また一部の地域では運動会の日の校庭に綿あめやお好み焼きなどの屋台が並び、まるでお祭りのような雰囲気になります。しかしコロナの流行以降は感染予防のため、以前のように1日かけて行われる運動会は少なくなりました。今では多くの学校で運動会は午前中だけで終わる半日開催となっています。そのため、イベントとしての運動会という雰囲気は弱まり、現在では体育学習の発表会というイメージが強くなっています。ごめんなさいをマスターしよう。
このお話では、お父さんが近所の人にご迷惑をおかけしましたと謝っていましたね。日本語には相手や場面に合わせて使い分ける様々な謝る表現があります。ここでいくつかご紹介します。ごめん、ごめんね。とてもカジュアルな言い方で親しい友達や家族に使います。気持ちを強く伝えたいときは、本当にをつけて言うこともあります。例、ごめん、今ちょっと電話に出られないの。ごめんなさい。少し丁寧な言い方で、友達や知り合い、また生徒が先生に謝るときなどにも使います。こちらも気持ちを強く伝えたいときは、本当にをつけて言うこともあります。例、昨日の約束を忘れてしまって本当にごめんなさい。申し訳ありません。申し訳ありませんでした。丁寧な言い方でビジネスやフォーマルな場面で自分のミスや失礼を謝るときに使います。強調したい場合は大変をつけます。例、ご案内が遅くなりまして申し訳ありませんでした。申し訳ございません。申し訳ございませんでした。とても丁寧で強い謝罪の気持ちを表す言い方です。ビジネスや目上の人への深い謝罪の時に使います。こちらも強調したい場合は大変をつけます。例、この度はご期待に添えず大変申し訳ございませんでした。ご迷惑をおかけします。ご迷惑をおかけしました。自分の行動のせいで相手に迷惑をかけた時に使う丁寧な謝り方です。こちらも強調したい場合は大変をつけます。例、電車の遅れにより大変ご迷惑をおかけしました。すみません。すみませんは日本語でとてもよく使われる便利な言葉です。謝りたい時だけではなく、お礼や呼びかけにも使えます。ただし、ごめんなさいと違って、自分が悪かったという気持ちを強く出す言葉ではありません。なお、すみませんの発音ですが、口語ではすいませんというのが一般的です。謝るとき、軽い謝罪。例、すみません、足を踏んでしまいました。お礼を言うとき、例、手伝ってくれてすみません、助かりました。呼びかけるとき、例、すみません、これを見せてもらえますか？しっかりと謝りたいときは、ごめんなさいなどを使いましょう。個人的には、ありがとうとごめんなさいをきちんと伝えることは、人との関係を大切にする上でとても大事なことだと思っています。日本語でもぜひこの2つの言葉を上手に使いこなせるようになってくださいね。5、もう一度番組を聞いてみよう。翻訳字幕なし。では、これらのことを踏まえて、もう一度ラジオを聞いてみましょう。野田市中年ライダーさん57歳男性の方からいただきまして、ありがとうございます。ありがとうございます。娘が小学生の頃、私たちは団地の5階に住んでいました。はい。娘が来週の運動会お父さんリレーの選手になったよと言っていたので、よーしじゃあてるてる坊主でも作ってやるかと思い立ち、
待てよ、普通に作ったら効き目がないかもと思い、押し入れから枕と古くなったマットレスを出してきて、人の大きさ大の大きなてるてる坊主をこっそり作り、夜ベランダに吊るしておきました。よし、これなら絶対晴れると確信しました。寝ようかと思った夜半近く、にわかに下が騒がしくなったかと思うと家のドアを何度も叩く大きな音がしました。ドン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 。大丈夫ですか大丈夫ですか。ドアを開けるとおまわりさんがたくさんいます。ベランダで誰かが首をつっているという通報があるんですか。何と思ったのもつかの間、ご近所には大変ご迷惑をおかけしました。そうなるよね。なりますよね。そうなるよね。大きいよ。そうなるよね。もう笑っちゃうよね、もうね。ダメダメ、もう本当に。たくさんのお便りありがとうございました。ありがとうございました。6、日曜天国を聞くには。安住紳一郎の日曜天国は TBS ラジオで毎週日曜日の午前10時から放送されています。日本国内では AM ラジオ周波数 954kHz で聞くことができます。日本以外に住んでいて日本のラジオが聞けない場合は、番組の公式 YouTube チャンネルで放送を聞くことができます。ただし、放送中に流れる曲などは著作権の関係で放送されません。過去の放送や特別編も公開されていて、とても便利です。また、あなたのとっておきのエピソードを番組に投稿するのもおすすめです。日本語の良い練習になりますし、安住さんも中澤さんもきっとあなたの投稿を喜んでくれますよ。次回の投稿テーマは番組のホームページに掲載されています。投稿はメールでどうぞ。宛先はこちらです。あなたのエピソードがラジオで紹介される日を楽しみにしています。今日のビデオはいかがでしたか？あなたが楽しく日本語を勉強するお手伝いができていたら嬉しいです。今日も日本語を勉強してくれてありがとうございます。今日も明日もあなたにとって素晴らしい日になりますように。チャンネル登録といいねをいただけるととても励みになります。それでは次のビデオでお会いしましょう。またね。安住紳一郎の日曜天国。